はい、お待たせしました。あ、ありがとうございます。本日も東急バスをご利用いただきましてありがとうございます。このバスは鹿島06系統センター北へすみれが丘経由鹿島駅行きでございます。途中お降りのお客様は列車のブザーでお知らせ願います。次は鈴木郵便局でございます。駐車車両などによりやむを得ず停留所から離れて停車する場合があります。お降りの際バスから来る二輪車などにご注意ください。東急バスからのお願いです。優先席付近では混雑時には携帯電話の電源をお持ちください。それ以外ではマナーモードに設定の上通話はご遠慮ください。皆様のご理解ご協力をお願いします。はい、わかりました。
ち運行しております。お問い合わせは03-6413-8109番、東急高速バス座席センターまたはホームページをご覧ください。車だとね、センターですかね。どうぞ。はい、力ください。そうです。このバスは茶沼04系統中井町駅茶沼駅行きでございます。次は牛久保西公園でございます。バス停での喫煙やゴミの投げ捨て、利用時の発信はおやめください。鈴木警察署からのお願いです。車に乗ったらお近くにお出かけでも必ず全員にシートベルトの着用をしましょう。特に後部座席でのシートベルト未着用による重傷事故は多く発生しています。命の救助忘れずに。それとね、すべてが分からない。分かるので、先になってきて、次、この一個で、扉が開くまでそのままでお待ちください。はい、はい、宿を一個で。はい、よろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。次は長徳寺前でございます。長徳寺。はい、よろしくしよう。はい、ただ。はい、はい、はい。はい、はい。次はすみれサーモンから
車両でございます。すみれが丘で、すみれが丘、どうぞ。いいでしょうか。場所で。はい、次は有馬線列車有馬線列車でございます。お客様にお願いいたします。座席には一人でも多くのお客様がお座りいただけますよう乗りやすくお待ちください。扉が開くまでそのままでお待ちください。車両というはい、変でしょ発車します。はい、次は中有馬歯科クリニック前でございます。この先左に曲がります。ご注意ください。お客様にお願いいたします。運転には十分注意しておりますが、危険防止のためやむを得ず急ブレーキをかける場合がございますので、走行中座席には深くかけ、お立ちのお客様は手すりやつり革におつかまりください。手なひごお持ちにご協力お願いいたします。扉が開くまでそのままでお待ちください。はい、はい、帰ってます。
はい。次は板橋でございます。はい。アスファルトの喫煙やゴミの投げ捨て、不要不急の撮影にはご遠慮ください。扉が開くまでそのままでお待ちください。はい、そうです。さあ、よし。はい。発見された場合は、サービスパネルにお知らせください。扉が開くまでそのままでお待ちください。はい、どうぞ。泉局まで。はい、はい。お待たせいたしました。次はサンマレクリーニング変身はいつでもご相談ください。シャンプーランチがクリーニングします。サンマレ終点でございます。3本注文が2回以外のあらゆる注文をいたします。上沼郵便局2階辻耳鼻咽喉科クリニックはお昼食べ時です。どなた様もお忘れ物、落とし物のないようご注意願います。お降りの際はバスが完全に止まってから席をお立ち願います。ご乗車ありがとうございました。消防署からのお知らせです。住宅用火災報知器の設置が義務化されています。大切な命を火災から守るためにも設置しましょう。詳しくは管轄の消防署へお問い合わせください。交通系 IC カードは乗車する前にチャージしておくとスムーズにご利用いただけます。はい、はいです。はい、わかります。はい、終点下げます。